本当にやばかったなっていうのは数年前、その刺された時もそうだし、あと自分でお腹刺したことがあって、自分でその切腹しちゃった時あるんですよ、はい、その時は本当にもう俺は死ぬんだなと思って、その時も何回目か ICU だったんだけど糸腸をも縫い合わせる大手術だったの、17センチの包丁がもう N 部分までいってたんで、はい、なんかそういうのを、まあ、笑いの話になっちゃうね、こんな話ばっかで、いやいや、だからそういうのをあの今思うと、なんつうんだろうね、面が減らってたのかな、ちょっと。それこそ1回目のアウトサイダーがカイちゃんがちょっと今と違うっていうのは俺が見て思う、ね、面が減らってました、面がすごい減らってたなんかその自分の弱さと自分のその臆病さが、なんていうんだろう、あの人って無茶をするのは逃げなの、なんか例えばその数十人に囲まれて喧嘩するとか、そういう話よくあるけど、はい、例えば100人に突っ込んだとか、はい、それって恐怖じゃないの、うん、俺も経験あるんだけど、何回もそういうことあるんだけど、それが怖いと思ったことはないんですよ、はい、でカイちゃんがよく分かってると思うけど、本当の恐怖心っていうのは1対1でしか出てこないから、例えば10人に囲まれて殴られるってなっても、はい、10人全員感情もとっちらかってるし、はい、一人一人の顔を認識するわけじゃないし、はい、恐怖心っていうのはあんまりないの、正直。確かに、なんか負けても仕方ないな、ないし、言い訳も聞くし、はいはい、その場どう守りきろうかな自分をって考えることが精一杯 で、個別に恨みなんかないし、別に、うん、10人全員に、うんうんうん、要するに恐怖じゃない、はい、でも1対1の戦いってなると、それが喧嘩でも試合でも相手女性との話し合いでも何でもいいんだけど、1対1でちゃんと話つけに行かなきゃいけないってなった時に、初めて人間って恐怖が出てくるんですよ。相手は100こっちを何か思いがあるから、はいはい、こっちも相手にそれで答えなきゃいけないし、でそれをもっと先を行くと、俺は自分との1対1がもっと怖いんですよ、それって。会社もよく分かってると思うけど、俺はいつも1対1の自分の自問自答にいつも負けてて、その臆病さが無茶をしたり、ね、そういう世界に飛び込んだり、なんか刺したり刺されたりとか、そういうことでごまかして逃げてたって節があって、カイ、ちゃんみたいに1対1で戦う強さがないから、いつもその傍若無人な振る舞いで、そういう、それこそカイちゃんが昔上田さんが悪い噂がいっぱいあったっていうのは、多分そういうずるさ弱さをごまかすための俺のその演出というか、だけどそういう外でカッコつけて自分を守ってたんだけど、結果的に自分の心がそれで壊れちゃって、はい、それでまあちょっとそういう面が減らってお腹刺しちゃったりとか、うん、なんかそういうことになって、まあ、今に至るみたいな、うん、これめちゃくちゃ深い話ですね、うん、こんなヘビじゃないかこんなヘビだと思わなかったんですけど、いやいや本当に、でもやっぱその多分なんかそういうことに多分ウリタさん自分で気づいて多分変わっていくじゃないですか、うん、そのきっかけって何かあったんですか、なんかある日を境にというか。いや、あのやっぱ2つあって、はい、一つはもういつも言ってる奥さん、ああ、ね、そうですね、はい、今の奥さんが本当に俺を救ってくれたっていうのが、まあ、その時感謝しかないんですけど、はい、まあそれについてはね、またこの次に言うけど、次というかその前にね、はい、奥さんの感謝の前に、はい、いやこのままじゃいけないなってもう気づいたんですよ、はい、で自分の人生で一番の修羅場みたいのがあって、うん、まあ修羅場っていうのが何ていうのかな、そのやばい話の一つでしかないのかもしれないけど、はい、俺にとってはその本当にやばい、これ以上はないだろうっていうのが実はあって、はい、それが今から8年ぐらい前に僕の友人だとか僕の知り合い、子供の時の幼なじみだったような人たちが殺し合いしちゃったんですよ、うん、それも東京の六本木とかそういうところで7人が出るような喧嘩に発展しちゃったハングリーグループと対立するその10代の少年たちの話が大人になってからも放送を続けるようになっちゃって、はい、それも世間ニュースを騒がすようなことになっちゃって、はい、俺はその人らを両方知ってるのに何かできないかなとか、そうで悩んじゃったことがあって、うん、でその時に何の力にもなれないんだけど、
それこそ本当に関係者からはお前何勝手なことしてんだっていうすごい悪く見られちゃったんだけど、はい、俺はそこでじっとしてるのが無理で、はい、ちょっとその一冊本を出したんですよ、はい、でその本っていうのはもう争いを止めたいと思って、うん、その代わり中途半端に書くんじゃなくて赤裸々に本当に知りうる限りの全てを書かなきゃいけないと思ったから、当時出版社とも何回もと喧嘩しながらぼやかして書くんじゃなくてちゃんと書いてくれる、はい、だから実名と、まあ、イニシャルを入れてもらったけど何々会何々系列何々組にいる誰々が何々組の人間をこうであれとか、はい、この時また誰々はここの人間をここで何箇所刺してとか何とかとかそういうのも全部知り得る限り書いて、はい、その上でもう本当に終わりにしないとこんな殺し合いみたいなことは本当に悲しいです。みんな関係者の人もそうじゃない人もこの事実を知って何とか平和の世の中になってほしいですっていう本を印税も一円も受け取らずに出版したんです、はい、正直それが人生で一番の修羅場というか、うん、俺はもうそんなもん書いてあいつもう生きてから許さないぞっていろんな声があったんで、うんうん、それが僕の中でちょっとやばすぎて本当に感覚的に、うんはい、感覚的にそんな本出しちゃったってことがやっぱ感覚的にももう冗談通じないっていうことが、自分の生き方すらここでちゃんとしなかったら本出した後も多分あの野郎あんなことで書いたけど、書いた後の生き方がちゃんとしてれば文句は出ないけど、書いた後もふんぞり返ってなんかフラフラやってんだったら殺しまえって目に映るんじゃないか、だからそれのおかげで今しかないと思って変わるもがいた。ちょうどその頃に今の妻に出会ってそのことも全部話して相談して、それは純粋本当に変わるんだったら全ての力をも投げ打ってでもうちが変えてあるって言われて今に至るって感じですよ。やばっ、鳥肌がやばい、マジでこんな覚え話やばいんだけどこんな覚え話になると思わなかったんですけど、それがでも本当にハイライト、一番やばいと思った瞬間なんですよ。自分だけが傷つくとかじゃなくて、あの本当に勇気がいったことでそれを出版したのは、でもやっぱその後自分の生き方がちゃんと改まってないとそれはただの口だけあるんだから、誰に会っても胸張ってれるように真面目にまずなろうと思って。すごいですね、それがきっかけだったんですね。うん、もう本当に多分違いますもんね今、その当時の売田さんと。なんかその人間ってそう変われるんだっていうのをなんか体現してますもんね本当に。でそれはカイちゃんたちとかミクリみたいな強さがないからなの。でも、はい、俺たちみたいにそうやって外で争いを起こしたりしてきたやつらっていうのは全員弱いの。カイ、うん、ちゃんたちみたいに強かったらもうそんなとっくに必要ないの、そんなこと。だから、もっとこれからはそういうちゃんと格闘技して体も鍛えて心身向き合おうって人が多分増えると思う。カイちゃんたちに憧れて下の子が、はい、それが今不良が減ってる答えだと思う。いや本当にそう、アウトサイダーとかもそうですもんね、本当にやっぱその喧嘩で使うそのエネルギーを格闘技に変えてもらってっていう。前田さんの功績とか本当に大きいよね。本当にすごいと思います、はい、それアウトサイダーなかったら、僕も今格闘技やってなかった可能性ありますからね。本当になんかすごい話を聞きましたね、これは。こんな重い空気になって俺は責任取らないわ。いや重いっていうか、なんかもうすごいなんか、なんかいろんな人に聞いてもらいたいなって思いましたね。やっぱその普通じゃ聞けない話っていうかさ、普通の人は知らない世界というかの話っていうか、まあ古田さんのなんか今まで背負ってきてるものっていうか、なんか尋常じゃないと思うし、でなんかそこからなんかその変わるためのなんかまあ努力とか多分尋常じゃないなっていう、本当にすごいものを背負ってるなっていう。カイちゃんに言われたら気まずいよね。いやみんな朝倉海にだから慣れたら楽なの。それは朝倉海、朝倉めくるっていうのは全て自分の努力でやってきてるから簡単になれるなれない話じゃないにしても、そのみんなそうなれないんですよ。その星がない、そこまで強くないのみんな、はい、だから俺らはそういう変なこと言っちゃったんですね。これからもう大丈夫だ。もう脱線しないから。はいはいはい、だから絶対しないと思います。だってすごい休みしたから。
コラボ、はい、コラボしようよ。いやいやいや、そんなことないですよ。ふざけんなみたいな。タイに言いづれよみたいな。いやいや、そんなことないですよ。本当に、やっぱ、その、栗田さんの人間性とか僕分かってるんで、はい、本当にいい人ですし。あとね、話がね、うますぎて、うん、なんか、聞き入っちゃうね。聞き入っちゃいますね、本当に。はい。なんか、刑務所でもずっと喋ってたの。はい、刑務所でも、刑務所で獄房にいるときって、眼線って言って、はい、紙に願うに便箋の線で眼線って言って、例えば歯が痛いからアスピリンが欲しいとか、はい、最低限の、もう最低限の権利を使った主張みたいなことができて、はい、なんだろう、ちょっと熱が、微熱っぽいから体温計を貸してくださいとか、はいはい、そういう最低限の、今日何食べたとかじゃないよ、その最低限の主張以外はできなくて、だから俺は本当普通にその眼線に眼線魔って言われてて、なんかあるからすぐ眼線書いてくるんだよって結構工場で有名で、その眼線ってやつ、それ再現がないんですよ。一日別に何回書いてもいいから、それが権利だから、俺はもっと話をさせる、いつまで俺は壁を相手に喋れない眼線に書くぐらい俺は喋ってるから、うん、はい、それで鍛えられたんですよ。いやすごいですね。だってしかもその中で書いた詩を歌にしたりしてるんですよね、うん、もう本当になんですか、これはもう生まれ持って、いやいや生まれ持ってのセンスですよ、多分すぐ面が減らっちゃう。いやいやいや、大森そうでしょ、うん、いやいやいや、大森と面減らないの。いや違いますよ、大森はメンヘラぶってるを作ってしまうっていう。ああ、そういうことか。違いますよ。そんな中瀬だっていい。そう、そうなんですよ。いや、でも本当になんか貴重なお話をね、していただいて、感動しました、僕。重い空気にしてしまいますよ。いやいや、重い空気というか、なんか感動しちゃいましたね。うん、これはなんか、一人でも多くの人になんか見てもらいたいし、なんか今、そういうなんか壁にぶちゃって当たってる人とかもいると思うんですよね。なんか迷っちゃってる人生について、うん、そういう人にもなんか見てもらいたいですね。なんかカイちゃんもそういうなんかやらないか、めくるみたいな構成もなんか、ああ、やりたいんですよね、そういうの、はい、